皆さん、お晩でございます。私が熊坂義弘でございます。福島なまりがいつまでも消えませんので、少し全国向けには聞き取りにくいかもしれませんけれども、精一杯私の意が通じますよう、頑張ってお話を申し上げたいと思います。東日本大震災から3年5ヶ月が経過いたしました。私も宮古市で被災をいたしました。私の病院に体のある方が130人亡くなられました。おじ、おば、医師会の同僚、いろんなことがありました。自分の人生にこのようなことが起きると全く思っておりませんでした。医師として、前市長として、できる限りの復興に向けて、この3年5ヶ月、努力をさせてきていただいたと思っています。一方で、このふるさとの福島、父も一人暮らし、母は亡くなりましたけども、親戚がたくさん住んでおります。宮古と福島を行ったり来たり、私の家は北三股ですけども、今、福島市民です。行ったり来たりする中、もちろん、宮古も大変ですし、三陸も大変ですけど、福島の大変さが半端じゃないと。また先ほど菊田会長からお話しいただきましたけども、私が始めました寄り添いホットラインですね、全国で最大の電話相談ですけども、そこに寄せられる被災地、特に福島県から寄せられる相談が非常に深刻であると。で、私たち寄り添って一生懸命また出発ができるように、相談員本当に真摯に相談をお聞きするんですけども、福島の場合は解決策がなかなか見つからないというか、それはさまざまな要因、制度の問題、あるいは国、県、市町村、いろんな行政の問題、いろんなことでですね、進まないということを痛切に感じております。そういった中、もしも私の市長12年としての経験、そして医師としての36年の経験、ふるさと福島に対する誰よりも負けないこの思い、こういったものを皆さんに分かっていただいて、私が福島県を牽引できる立場にさせていただければ、私もすべての自分の人生をかけて頑張らせていただきたいと思って決意をいたしました。そして今日政策発表会ということで、8月15日には記者会見をさせていただきましたけれども、今日は政策発表会ということで、どういうことをしていくのか、どういう考えを持っているのか、でこの政策発表会はあくまで第一弾ということでございますので、皆様方から今日ご意見いただき、そのことをですね、さらにこの政策に反映させていただきまして、福島の復興、福島の未来に向けて高めることができたらいいなというふうに思っております。今日これから私、今から自分の思っている政策を発表させていただきますので、どうぞ忌憚のないご意見を賜りまして、そして県民の輪の団体としての目的であります福島県民が一致団結して未来に向かって進む、そういった目的を達成できますよう、その目的達成のために私を使っていただきたいなというふうに思っております。それではお話を申し上げさせていただきたいと思います。まず福島県民の皆さんと約束ということでございます。今だかって12万6千人がですね、避難生活をしております。県外には4万5千人。除染作業は遅れております。私は医師としての倫理観にのっとり、市長12年の経験、そして並びに今お話ししました震災復興での取り組み、そして自ら立ち上げた無料相談、寄り添ったらに寄せられた多数の声が示す過酷な
現地と直視して福島県人としてふるさと福島の復興と再生に全力で取り組むことをまずお約束をしたいと思います。そしてここに皆さんともに私が実現を目指す新しい福島県の姿をよみがえれ福島、新しい福島創生ビジョンとしてお示しをさせていただきたいと思います。そのビジョンの実現に向けてここにいらっしゃる皆さん、そして県民の皆さんと一歩一歩進んでまいりたいと思います。2ページをお開きください。これはあくまでも提案でございます。これに肉付けをしていきたいと思っています。よみがえれ福島、福島創生ビジョン。私は福島県民すべての知恵と力と勇気を結集し、福島の復興なくして日本の再生なし。この決意のもと、以下のような新しい福島県の姿を皆さんと共に目指してまいります。一つ、県民の命と暮らしを最優先し、被災者に寄り添う優しい福島。一つ、少子高齢化への対応を急ぎ、未来への希望を描ける明るい福島。一つ、持続可能な環境と経済を支える産業と雇用を生み出す強い福島。この創生ビジョンに基づきまして、3ページをお開きください。4つの基本政策を挙げさせていただきました。まず1つは、原発被害対策の総見直しということです。国策として原子力発電を推進してきた国の責任を問い、言うべきことは言います。大学病院で大分泌を専門とする甲状腺外来を担当した医師としまして、原発事故による県民の被害をできるだけ軽減するよう、国とともに早急に対策を見直し、強化していきます。まず、原発事故子ども被災者支援法、福島大学で行われました原発事故子ども被災者支援フォーラムの実行委員長をさせていただきました。この理念にのっとり、放射線を避けて暮らす権利を保障したいと思います。県内や県外に避難を希望する子どもや県民が安心して暮らしていただけるだけの十分な保障や代替地の提供、国は迅速に誠意を持って行うよう粘り強く働きかけていきます。またその具体案について、被災者の声をよく聞かせていただきまして、被災者の要望や意見を取り入れた計画となるよう、県は責任を持って国と交渉し、国と共同で事業を進めます。さらに将来的に元の地域に戻る権利可能性を保持した移住・引っ越しを支援します。具体的には、長期的に元の地域に戻ることができない避難者の方々が、移住・引っ越しをする場合、元の地域と引っ越し先での二重住民登録の特例、ハードルは高いと思いますけれども、特例を認めるなど、元の地域との法的つながりを確保する施策を国に求めてまいります。一つ、原発事故、2番目のピンクのところですね。原発事故による県民の健康被害を最小限に抑えたいと思います。医師としての経験や人脈を最大に活用しまして、特に未来ある子どもたちへの予防策を徹底し、定期的な健康診断と必要な処置は全額国の費用で賄うことを要望してまいります。また、県内すべての保育園、幼稚園、子ども園、小学校、中学校、高等学校の給食材料等の放射能検査、校庭やプールなどの放射能検査は、市町村に負担をかけることなく、全額県が担い、データの管理分析を公表してまいりたいと思います。さらに希望する県民すべてが無料で手厚く、検査や相談、必要な処置が受けられるよう、県医師会、県歯科医師会、県薬剤師会、県看護協会等の関係機関と協力して、十分な体制を整えます。4ページをお開きください。その他、県民の心の健康を保つために必要な制度や施策の施設の制度を創設を積極的に行い、健やかで笑顔あふれる安心の福島をよみがえらせたいと思います。ピンクのところですね。一つ、原発事故に関するあらゆる情報の全面開示、国および東京電力に対し、汚染水および地下水対策の徹底と、廃炉作業に伴う二次汚染の防止対策の徹底、およびそれらに関する情報提供の徹底を強く要求します。また、県として監視能力を高めるために、専門家による県独自の監視委員会を立ち上げます。
さらに県民の健康調査結果は、個人情報の保護に配慮しながら、必要に応じて開示し、県民の不信感と不安感の払拭に努めるとともに、放射線医療の進歩に貢献したいと思います。一つ、環境回復の強化、一番下です。除染物質の中間貯蔵施設の整備に関して、県として主体的に指導的役割を果たし、国や関係市町村と協議をしてまいります。また、除染目標は、年間被曝量1ミリシーベルトを堅持しながら、除染を継続してまいります。例えば、三原町等の、私も行ってきました、環境創造センターを活用し、国際原子力機関 IAEA 等の協力を得ながら、世界中の英知を結集して、除染技術の研究を進め、効果的な環境回復対策に取り組んでまいりたいと思います。一つ、避難者及び帰還者の生活再建支援、スライドが次、はい。避難者向けの復興公営住宅、これは三陸もそうなんですけれども、整備を急ぎたいと思います。また、避難指示解除地域については、商業や医療などの生活環境の整備を推進しなければなりません。国東電に対する県民の損害賠償請求につきましては、放送関係者等の連携を図りながら、県として積極的な支援体制を構築します。5ページをお開きください。風評被害の一掃と観光誘客の拡大、福島県民として非常にこれは悔しく思っております。除染対策とそれによる放射線量の低減に関する正確な情報を県内外に発信しまして、安全な福島を多様な機会を捉えて、繰り返し知事が先頭になって周知していきます。また平成27年度、ちょうどディスティネーションキャンペーンがあります。それをはじめ、旅行業者と連携いたしまして、観光誘客キャンペーンを多重的に展開いたします。合わせて日本中、世界中から原発事故の被災地視察、調査団の受け入れを積極的に進めまして、復興支援効果を期待してまいりたいと思います。一つ、津波被災地域における防災機能の強化と復興の推進。津波被災地におきましては、堤防のかさ上げや防潮林の整備等の防災施設づりと生活拠点となるまちづくりの双方を踏まえ、私は日本で初めて津波防災都市宣言を市長のときに宣言いたしました。その主張としまして、この経験を津波防災対策に生かしていきたいと思います。さらに国の福島復興局が中心と取りまとめた福島国際研究産業都市イノベーションコースト、これを踏まえて津波被災地域それぞれの特色を生かした、特性を生かした復興策を提案し、実現してまいります。一つ、被災者賠償訴訟の積極的な支援。東京電力には、事故で被害を被った県民の心に寄り添い、ADR、原子力損害賠償紛争解決センターの和解案を尊重し、誠意を持った賠償を行うよう、国とともに責任を持って強く指導してまいります。現場維新、原子力損害賠償紛争審査会の策定した賠償の指針、いわゆる中間指針ですが、より被災者の困窮の実態を反映するように見直しを求めると同時に、現場維新委員を被災地に招き、現地視察や被災者との意見交換会の機会を設定すると、県が積極的に和解交渉を支援してまいりたいと思います。6ページをお開きください。基本政策の大きな一つ、原発に依存しない経済社会づくり。この経済社会づくりと書いてあるところに注目をしていただきたいと思います。私は市長12年やりましたので、現実にできることしかお約束できないと、そういう信念を持っております。人類史上稀に見る過酷な原子力災害被害に見舞われた福島県こそ、脱原発の世界的モデルとして、原発に頼らなくても維持できる経済社会の構築に向けて、経済社会というのは、これは電力コストも含めてですね、みんなが経済が回るようにしていくということですね。経済がついているということに、私はこだわりたいと思っています。の構築に向けて、世界の英知を集めて研究を推進し、その世界を世界に、成果を世界に発信し続けて、人類に貢献を
していきたいと思っています。一つ、原子力発電政策の見直し、未曾有の事故を起こし、いまだ収束の目処さえ立っていない事故処理のありようは、原子力発電が人類のコントロールをはるかに超える存在であることを証明いたしました。国内唯一の原子力発電事故発生県として、県内の原子力発電所の即時廃炉を宣言すると同時に、国内すべての原子力発電所の再稼働に反対し、すべての英知と労力を傾けて、自主、民主、公開の原則を踏まえた具体的なエネルギー基本計画の策定を国に強く要望してまいりたいと思います。その中で今回の事故を踏まえた原子力発電の安全性と経済性の再検討を求め、卒原子力に向けた電源構成のベストミックスの再構築を進まっていきたいと思います。一つ、卒原発社会再生可能エネルギーへの転換と、日本全国全世界に向けて原子力発電から再生可能エネルギーへの転換、および我が国の高度な技術開発力を生かした省エネルギー、省電力の推進を呼びかけてまいります。同時に、その具体化のために、世界の優れた研究者を招聘し、原子力の健康被害への対応や、除染や廃炉に向けての有効な方法の研究、再生可能エネルギーの実用化、省エネルギーを促進する地域分散型社会の構築に向けた研究を進め、世界の原子力科学の平和利用に関する最先端となる研究施設や再生可能エネルギー、省エネルギーに関する研究施設を国県の共同で設置し、その成果を全国に広めてまいります。7ページをお開きください。卒原子力再生可能エネルギーのモデル地域に福島県をしていきたいと思います。福島県は昔から大規模水力発電や原子力発電の電源地域でありまして、最近の統計では日本全体の発電量の1割、東京電力の発電量の4分の1を占めております。卒原子力時代におきましても、先進地域になれるよう努めます。すなわち、積極的に再生可能エネルギーを導入し、そのモデル地域となることや、原発に代わる当面のつなぎエネルギーとして、化石燃料の中では、比較的環境負荷が小さなガス、天然ガス、LNG ですね、を重視しまして、福島県内に天然ガスコンバインドサイクル発電を大規模に導入しまして、エネルギーへの安定供給に努めてまいりたいと思います。再生可能エネルギーは、県内で利用可能性が高い太陽光、風力、小水力、バイオマス、これはいろいろあります。特に私が注目しているのは、この藻類バイオマスですね。また、地熱、海洋等の研究開発と利用促進を同時多発的に進めてまいりたいと思います。さらに、現在研究開発段階にあります、今言いました藻類バイオマスにつきましても、産学官連携のもとに、汚染地域や耕作放棄地等を活用しまして、再生可能な液体燃料を作ることを長期的な視点で検討してまいりたいと思います。再生可能エネルギーにつきましては、国と大企業による大型技術と地元中小企業、市民団体などによる中小技術と同時並行的に開発利用を促進し、自然エネルギー立憲、再生可能エネルギー立憲を目指します。再生可能エネルギーの導入の促進、一番下ですけど、県内においては、企業、個人、団体を問わず、太陽光、風力、小水力、バイオマス、地熱等の再生可能エネルギーの導入を支援しまして、税の減免等の優遇策を進めてまいりたいと思います。大きな基本政策の3番目、7ページですね。少子高齢社会への対応強化。少子化は日本全体の課題ですけれども、福島県は震災後、特にですね、その傾向が強まっておりまして、危機的な状況となっております。なぜこれが分かるかといいますと、私は国の少子化、あるいは介護、医療、そういった審議会を経てきましたので、国の根本政策を作ってまいりました。社会保障国民会議の委員もやりましたけれども、そういった中で、福島県が数値的にも
かなり厳しい、これは原発ということもある、原発事故ということもあるんですけど、非常に難しい状況に陥っています。そういった福島ですから、早急に対策を立てて、強力に推進していかなければ、福島県の未来はありません。高齢社会と対応、高齢社会の対応と合わせてですね、スピード感を持って対応を進めなければならないと思います。まず一つですけど、福島県の未来は子どもにあります。子どもたちのために、私たち福島県民、大人が子どもたちのために何ができるかが問われると思います。子どもは希望です。私も孫が2人おりますけども、子どもは本当に孫を見るために希望だと思います。皆さんも子どもを見て、福島県で生活する子どもを見て、この子どもたちが希望だと思います。この子どもたちのために私たちが今何をしてやれるか、そこだと思っています。子どもを産み育てるための環境整備、県立医科大学にもたくさんの先輩後輩がおります。そこに子ども医療センターを整備しまして、最先端の小児医療の研究を進めたいと思います。また18歳以下の医療費無料措置は継続しまして、県の負担、親の保護者の負担軽減を図ります。さらに、共働き家庭等の就労環境を整備しまして、幼児教育の質の向上と保育環境と自立を図るために、認定こども園の整備を促進したいと思っています。一つ、人材育成と理数科教育の強化、理数科教育に私はこだわりたいと思います。最先端の放射線医療や再生可能エネルギー、さらには原発の廃炉技術の研究と、本県の未来を担う人材育成のために、初等教育から高等教育界における理数科教育の充実を図っていきたいと思います。一つ、最先端医療体制の整備と、県立医科大学に整備する福島国際医療科学センターの早期整備を図り、高齢者医療の充実をはじめ、県民に対して最先端医療を提供するとともに、医療と産業の連携により、新薬の開発と積極的に推進してまいります。また、県の地域医療支援センター、機能の体制の充実を図りまして、医師を適切に配置して、偏在を解消したいと思います。この偏在ことにつきましては、県内の病院とお尋ねをいたしました。どこでも町長さん、あるいは副町長さん、村長さん、副村長さんにお話をいただきまして、医師確保をなんとかしてくれということをいただきました。東北薬科大学に医学部が1個できます。私も社会保障審議会医療部会の委員としまして、この医師不足には積極的に絡んでまいりまして、医学部の定員が約1300名増えたわけですけど、これにも深く私も関わらせていただきました。しかし、すぐに医師は一人前になるまで10年近くかかりますので、すぐすぐですね、今困っているという状況を解消するには至っておりません。そういった中で、県立ですから、福島県立医科大学に頑張っていただいて、県内で困っている病院には、医師の確保、この体制の整備、これを図ってまいりたいと思います。さらに、高齢者医療及び福祉介護体制の充実を図るために、保健福祉施設の整備と介護福祉人材の育成を強化しております。今、介護は人手不足でなかなか難しい状況にあります。私は今回の立候補を決意するまで、介護給付費分科会の学識経験者委員でございましたので、まとめ役でもありましたので、これは日本全体、特に地方ほど、これからは都会が大変なんですけど、地方も本当に大変だなということを考えまして、どうやったらいいものかということに力を注いでまいりました。その中でのキーワードはですね、何回も皆さん聞かれると思いますけど、一番下の地域包括ケアシステムの確立です。これがこれからの医療介護を進める上でのポイントになると思っています。国の社会保障や医療介護政策の審議会委員を進めてきた今言った経験から、高齢者医療、介護に関しましては、医療福祉介護の横のつながりと密接な情報共有が不可欠であると考えます。福島県が全国のモデル地域となるように、地域包括ケアシステムの充実を図り、健康長寿、日本一の福島県を目指したいと思っています。今は長野県でございますけれども、地域包括ケアに関しましては、現在、日本で市長というのは、国民健康保険もそうですけれども、介護保険も保険者でありますね。私、またケアマネージャーも持っておりましたので、そして、主治医見書も書いております。
この3つができるのは日本に私しかいないということで、いろんな委員をさせていただきました。9ページをご覧ください。基本政策の最後になります。未来につながる産業雇用創造。福島の再生と発展のためには、力強い産業の振興と十分な雇用の創出が不可欠であります。誰もが愛するふるさと福島で安定して豊かに暮らしていくためには、多角的な産業振興を図ってまいります。そして原発被災地をはじめ、県内各地域の特性を踏まえて、各地域の自主性を尊重した産業ビジョンを早急に策定し、福島県全体として世界から注目される卒原発型産業構造の構築を目指したいと思います。一つ、再生可能エネルギー関連産業の誘致、スライド書いてください。安全で持続可能な循環型社会経済の構築に向けまして産業技術総合研究所が設置した福島再生可能エネルギー研究所をはじめといたしまして、大学や企業、金融機関との連携を図りながら、太陽光、風力、小水力、バイオマス、地熱、海洋等の再生可能エネルギー関連産業の収束を図るために、グローバルな関連企業誘致や関連地場産業の育成を促進したいと思っています。一つ、農林水産業の再生。福島は農林水産県ですから、私もこのことはずっと誇りに思っていました。私娘2人おりますけど、私は佐々木のですけど、梨ですね、梨。その梨が大好きで、梨の、人工交配もこうやってやりました。その梨が大好きで、梨を誇りに思っていました。だから、2人の娘には、ゆり子、まり子と、どっちも梨の字をつけました。そのぐらい農産物、福島には誇りを持っています。森を守ること、水を守ること、川や海を守ることは、福島県の重要な産業である農林水産業の要であります。原発事故で損なわれた森林資源、水資源などを再生し、守るために知恵を結集したいと思います。県内農林水産物に対する放射線物質の検査体制を維持、強化するとともに、正確な検査情報を提供することにより、本県農林水産物の安全性の確立と信頼回復を図ってまいりたいと思います。そして世界一安全安心な食材としてブランド化したいと思います。福島県の食材がきちっと検査しているわけですから、実は一番安全なんですよ。それをブランド化してですね、世界に向けた安全な食品の輸出に力を注ぎたいと思います。また、県産農林水産物の付加価値を高めまして、地域内の雇用や所得の向上をさせるために、地産地消を推進し、6次産業化、これは農産物の加工販売をもじって1、2、3足して6次というんですけど、それを支援していきたいと思います。そして中山間地域における6次産業の担いとしては、高齢者を含めた女性パワーを大いに期待をしたいと思います。10ページをお開きください。卒原発型産業構造の構築と、原発被災地、草創地域、いわき、中通りは県北地域、県中地域、県南地域、私は福島弁すごいうまいと思ったんですけど、なんかいわきとか会津行くと、ちょっと言葉が違ってですね、福島県広いなということを改めて感じました。会津地域、南会津地域の4ブロック7地域、これ生活圏ですね、基本としまして、それぞれの地域ごとの特性を生かし、それぞれの地域の主体性を重視した多様な施策の展開を図り、メリハリの効いた産業構造の構築を目指したいと思います。卒原子力型産業構造の構築に向けまして、それぞれの地域特性、地域事情を踏まえた産業ビジョンを早急に作りたいと思います。本県のエネルギー供給は卒原子力を基本に、長期的に再生可能エネルギーでの自給を目指しまして、国と大企業による大型技術と地元、中小企業、市民団体等による中小技術を同時並行的に利用促進し、自然エネルギー立憲を目指します。そして我が国が効率的な
地域分散型エネルギー社会を構築するための先進権、福島がその先進権、福島がそのモデル県になることを目指します。魅力ある一つ、福島の創造、若者や女性の活躍、および県外避難者とのネットワークの構築によりまして、より魅力的な福島のイメージを作ります。そのために県は率先して有能な女性を幹部に登用いたしまして、多様な働き方を認めて発信していきます。また県内外から観光客、ビジネス客、視察調査団を積極的に受け入れまして、交流人口の拡大を図ります。福島県民の持つ伝統的なおもてなしの心を生かして、世界の人々との交流を図りまして、商業、観光、サービス業が復興するようサポートをしたいと思います。地元雇用の確保、安全安心の早期確立、風評被害の払拭に努めまして、原発に依存しなくても地域内に仕事があり、地域内でお金が回り、新しい地域コミュニティが創造されるような魅力ある福島を早急に作り上げることを目指します。そして2020年、東京オリンピックですね。このオリンピックの誘致につきましては、福島県民として私もいろいろな思いを持っています。でも、これは国で決まったことでありますから、その東京五輪に合わせて、世界中から人が集まるような魅力ある福島を県民の皆さんと一緒に作り上げていきたいと思っています。最後、医療機関関連作業の集積と、私もこのことにつきましては、自分の専門でもありますので、現在、郡山市に設置予定の仮称ですけど、医療機器開発安全評価センター、これ非常にいいと思います、の整備を推進しまして、これを拠点に、最先端の医療機器の開発、医療関連産業の集積を推進します。こういった原発、被災したからこそ、こういった新しい、再生可能なエネルギーもそうですし、除染に関する技術もそうですし、こういった医療に関しての、こういった新しいですね、産業の集積、福島県だからできると思うんですね。それを進めていきたいと思います。で、上記の今お話申し上げました政策の実現には、国の協力、そして県民の協力が不可欠であります。特に原発事故に関わる施策につきましては、まず何回も言ってますけど、事故の第一義的な責任がですね、原発政策を推進してきた国にあること、このことを確認し、責任を持って財源の支援をしていただくことを求めていきたいと思います。国に対しては主張すべきは主張し、十分に話し合いを行って、国と県が応分な負担をすることで、これらの財源の、今言った政策の財源の目処を、目処をつけていきたいと考えています。実施時期につきましては、私はマニフェストのですね、対象にノミネートことが市長の時にありまして、マニフェストは少なからぬ勉強させていただきました。ちょっと時代が今はマニフェスト一本化ということではなくなってきましたけど、マニフェストを作るにあたっては、これ、現職が圧倒的に有利なんですね。そういうことも含めまして、マニフェストについては、今ちょっと少し以前の熱はないと思いますけど、私はそのマニフェストに関しまして、ノミネート対象にされたこともあります。そういった思いを込めてお話ししますが、実施時期につきましては、すぐにできるもの、時間のかかるもの等もありますが、おおむね3年後には、よみがえれ福島、新しい福島創生ビジョンの実現に向けて、着実なスタートが切れていることをお示ししまして、10年先をめどに実現が図られるよう、県民、県職員とともに知恵を出し、汗をかいてまいりたいというふうに思っております。以上が私からのその政策、県民の皆様への提案でございます。ご清聴いただきまして、誠にありがとうございました。それでは、ここから、私が今、説明をさせていただいた、この政策等につきまして、質問をいただければと思っております。会場からどうぞよろしくお願い申し上げます。皆さんからの質問を受けまして、さらに
この政策につきまして着実な実行できるものにできると考えておりますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。どなたかございませんでしょうか。今日は記者の皆さんにもおいでいただいておりますので、記者の皆さんからもどうぞ。はい。質問ではないんですけれども、はい。3つ申し上げたいと思います。はい。時間は3分ほどいただきます。はい、どうぞ。長いから。昔は、はい、県知事は国の任命でありました。はい、戦後は私たちが選挙をして決める時代に入りました。福島県は、県知事さんは今の佐藤雄平さんで7人目であります。その7人のうち、県庁所在地の福島市出身はたった一人だけです。佐藤善一郎さんです。で、私は県庁所在地に居住するプライドを持っております。今回の選挙にはなんとかどなたか立派な方が福島市から立候補しいというふうに熱望しておりました。熊坂さんが立候補されました。大変嬉しく思いました。ありがたく思いました。ただ、福島市民は応援に熱がこもらない傾向があります。私もそういう傾向があります。で、今回は候補者以上の熱意を持って候補者を応援するという体制づくりが大事ではないかというふうに思っておりまして、これは熊坂さんへの要望でなくて、菊田代表に対する要望を申し上げます。2番目は、今日の会合を私は、ツイッターで知りました。福島市民も福島県民もネットには弱いところがあります。したがいまして運動はネット中心ではなくて、今日渡されました名簿があります。この名簿についての説明はありませんでした。ですから今後の活動のウェイトはネット中心ではなくて、名簿も重要な役割を担うという認識でもって、菊田代表よろしくお願いしたいと思っております。それから、今日の政策発表会の中ではお話は出ませんでしたけれども、ネットの熊坂さんのお話によると、政党の指示は受けないというふうに言っております。政党は基盤があります。指示を受けなければ基盤はこれから作ることになります。時間は1ヶ月以上きりありません。そこで、ご参考までに申し上げますと、福島市長に先般当選された小林薫さんも同じように、政党の応援は受けない、それから受けないということでしたけれども、市民が勝手連的に応援団を作りまして盛り上がってダブルスコアで勝利をしたという事例があります。小林薫さんの戦い方も参考にされたらいかがかというふうに申し上げて、私の3つの要望等を終わります。以上です。大変貴重なご意見、そしてお励ましをいただきましてありがとうございました。小林市長は3期後輩、瀬戸市長は4期先輩でもあります。いろいろとお二人には私もこういう交流の中でご指導いただいております。今のお話本当にありがとうございました。またネット社会ということで、今日もこれは
英語の同時通訳でですね、世界に配信しておりますので、そういった時代になったんだなと、先ほども事務局の方からツイッター、フェイスブック等のありましたけども、そういう時代になったなということと同時にですね、やはりネット環境の中に入っておられない、特に高齢者の方々たくさんいらっしゃいますから、そういう大変ありがたいご意見をいただきました。本当にありがとうございます。また県庁所在地からって、私もそれ全然意識はしていなかったんですけど、確かにおっしゃっていただければ、県庁所在地にはですね、お一人だけしかだいぶ前にということでございます。でももちろん県北、これ県北も当然大事ですけど、県知事っていうのは県全体でございますので、ただ県北の皆さんが応援していただければですね、それが浜通り、あるいは中通りの県中県南、そして会津の方に広がってまいりますので、本当に今のご意見はありがたく思いました。本当にありがとうございました。それはございませんでしょうか。はい、どうぞ。どうぞ。じゃあお二人ですので、はい、じゃあ、はい、先にお願いします。次にお願いします。熊坂さんに立候補いただけること、本当にありがたいと思います。ぜひ頑張っていただきたいし、私たちも精一杯の応援をしたいと思います。最初一つ目、基本政策原発被害対策の総見直しという件についてなんですが、今回の今日お聞きした政策をお聞きしますと、どれも大変な予算がかかるものではないかなということを考えます。そうした場合に原発被害の対策の総見直しも大切なんですが、実はノンフィクション作家の柳田邦男先生がお書きになった著書を紐解くまでもなく、今回の原発被害の被害そのものの全容がいまだにわからない、いまだに解明されていない、それが一番大きな問題ではないかなと。そしてまたそれを国または県主導で進めていただいて、それを県、そしてまた国、そして東電が認めたときに初めて、私は原発被害の対策の見直しがなされ、その予算もつくのであろうというふうに考えます。そのように考えた場合に、やはり今回の原発被害の総点検、すべてを明らかにする、それがまず並行して行わなければならないことではないかというふうに思います。それが第1点です。第2点目は、今日のこの政策発表、海外にも英語等で発信されているというふうに聞いています。アメリカではサンオノフレ、ヤンキー原発が経済論理で廃炉になったという事実もあります。そしてまたグランドキャニオンの麓ではいまだに高線量で苦しんでいる子どもたちもいます。もちろんそれはオーストラリアも同時、その方たちが、シエラクラブなどを通じて福島の方々とつながりたい、そして一緒に考えていきたい、そんな話があります。その2点について、熊坂さんがどのように取り組まれるか、考えられるかをお伺いできればと思います。よろしくお願いします。まず第1点ですけれども、先ほど申しましたようにですね、これは原発政策を進めてきた国にまず第一義的な責任があると、そのことをしっかりと、認識をしていただくということに、最初はですね、そのことから出発しないとだめだなということを思っています。そして当然にも当然、今回のことにつきましては、もう最大の責任あるわけですから、そういった認識のもとに、そこから出発をいたしまして、であと被害の全容が分かっていないというのは全くその通りですね。私の一例申し上げますけど、私の専門でいきますと、今回の被爆量に関しましても、62人しかですね、被爆量がホールボディ鑑定で分かっていないということがあります。浪江から避難されてきた方、南相馬から避難されてきた方の4月初めのデータしかありません。結構高い方もいますし、低い方もおります。ということは、福島県民のですね、その初期のその被爆量というのがよくわからないということがあります。これからさまざまなこの健康、起きないことをですね、私は祈っておりますけど、そういったときにその前提となるデータがないということがありまして、これは非常に難しい問題だなということを思っております。そのことだから情報公開も含めて、全部ですねやっていかなくちゃいけないなということを思っております。
それからその原発のですねコストに関しまして、最近ですねさまざまな研究者の発表が出ておりまして、原発の発電コストは決して安くないということが言われておりました。それは廃炉まで考えますとですね、むしろ高くつくということが分かってきていますので、そして一方で再生可能エネルギーはですね、どんどん技術開発でコストが安くなってきております。だからそういうことを考えると、やはりそういったその発想の転換というのもですね、含めて考えていく必要があるのではないかなということを思っております。以上です。はい、どうぞ。入ってるんですね。はい。浪江町の桑原と申します。はい、一応いろいろですね、今まで測定とかやってきたんですが、はい、お聞きしたいのはですね、はい、年間1ミリシーベルトという基準があります。でそれに関しては放射線管理の設計基準でもですね、一応3ヶ月で250ミリシーベルト事業数があるんですが、はい、それを24時間、90日間でですね、割るとコンマ11なんですね。はい、それをクリアする。でそれを超えている部分の人たちに対して健康被害とかそういったものに関して移住の権利を与えるのかというのが一つ。それと2番目にですね、現在ガラスバッジで年間1ミリシーベルトいかなければOK というようなことでしたけれども、私が実験した結果ですね、3ヶ月で 3.8 ミリシーベルトになるものがコンマ45、それで64マイクロシーベルトの時は10日間で、私の玄関口ですけれども、自宅のそこで 21.4 というとてもない信頼性がないんですね。でメーカーとも話しましたけれども、実際10マイクロ以下だとそんなに多様性がないということだったんです。でそういった国が方針を決めているものに対して強く言えるのかということです。でどのような線量で基準を決めるのかということをちょっと2つほどお聞きしたいと思います。はい、重要なご指摘だと思います。私も医者としてですね、この線量のことについては勉強させていただきました。しかしながらやっぱり今の科学医学ではですね、どこからがそういった健康被害が出るかって、100ミリシーベルトはこれ明らかにがんの確率が上がりますから、それ以下では今のところ、人類にはその知識の集積がありません。ですから例えば1ミリシーベルトということをしてもですね、その根拠というのがあまりないんですね。あと5ミリシーベルトにしても10ミリシーベルトにしても20ミリシーベルトにしてもですね、あくまでそう決めたと、これ国によってもチェルノブイリもそうですけど、国によってもまちまちです。だから1ミリシーベルト、ただ最初に1ミリシーベルトということですから、それは私も先ほどの政策発表の中で堅持するというふうに言いましたけど、一方で空間線量について本当にこれ 0.23 でいいのかとかですね、さまざまな今議論が起きてきています。でその1ミリシーベルトに対しての健康被害ということについてはこれは学者の皆さんも言ってますし、まだ今のところ知見がない。だから分からないからこそですね、丁寧に丁寧に健康診断を続けていかないと、また人類にとってですね、それやらなくちゃいけない、私は責務があると思ってるんですね。それの知見を総合してですね、将来の子どものため、未来の人類のためということをやる必要があるというふうに思っています。だからその線量、特に居住コンセプトにつきましては、子ども被災支援法の放射線を避けて暮らす権利というのを、理念で認めております。でこのことについては何ミリで切るかで、もしそういった保証とかですね、法律でやった場合にはこれ数値が必ずやっぱ入らないと動けないですね。特にじゃあ一律で妊婦さんだったらどうか、子どもだったらどうかって、これ当然危険度上がりますから、そういったことに対しての数値というのは変わってきますね。そういうことも含めてある一定のその基準というのをですね、居住コンセプトということで示していかないと無理なのではないかなと思います。そういうことも含めてですね、進めていかなくちゃいけないなというふうに思っています。よろしいですか。はい、どうぞ。はい。いや、聞かないとです。この長期転生量被曝については人類が経験ないですので、危険がないなんては言ってないんですよ。ですけど、オーストラリアとかそういった文献でですね、68万人ほどの検査をして、有意義に
あるよというふうにデータがあるわけですね、はい、それから自然放射能であっても影響があるよということで英国の方で出してるわけですね、はいはい、そのような知見というものは取り入れないんでしょうか。それからですね、伊達市でアドバイザーやられてる多田純一郎さんというのがですね、はい、放射線の2ということで2012年ですか、12月頃出した論文の中にも ICRP は年間 0.3 以上のものに対しては拘束するという言い方をしているわけです。しかも昭和51年に対しては5ミリシーベルトだったんですね、年間一般大衆が。それをじゃあなぜね1ミリシーベルトにしてそれを20ミリシーベルトにするという根拠わからないわけですよ、ね、それから昭和40年代のレントゲン撮影というとご存知かと思いますけれども5ミリシーベルトぐらいであったらそうですね。それの場合妊婦さんが2割ほど影響が受けたというアメリカの知見があるわけですね。で1回の線量だけじゃなくて類式線量というものがあるわけですよ。で私もいろいろな文献を読みましたけれども一般対象に関しては1年間1ミリシーベルト5年だったら5ミリシーベルトとでその間に医療の放射線被曝があった場合はそれを配慮しなければいけないという核医学医療学に書いてあるわけですね。そのようなことがもう決められているにもかかわらずなぜそういうことを言うのかなということがあるわけですよ。でそういったことを強制的に熊坂さんの方から言われるのかどうか要するに指示ができるのか。なぜかというと皆さん周りの状況がわからないから心配なんです。知らないから怖いんですよ。でそれがストレスになって私が線量を各家庭測って歩きましたけれどもそれがわからない。でどこで子供を遊ばしていいか。で私はここで遊んじゃいけませんよっていうんじゃなくてここでなら遊んでもいいよっていう言い方するんです。それからハウスの中はきれいなところもあるわけです。でここは汚れてるからこの土を混ぜないでね。でこの中でだけ化学肥料で申し訳ないけど作ってくださいって言うと具体的にやれるわけですよ。でそういった考え方をどのような形で持っていくのかなということを知りたかったです。はい、とても重要な質問だと思います。長期低線量被曝については人類に経験がないのでこれは分からないということになると思うんですね。分からないからこそ本当に丁寧に丁寧にですね健康診断をしていかなければならないというふうに思います。それは私もいろんな、新聞の取材を受けましてですね、そういったことをお話し申し上げてきております。で先ほど言いましたように1ミリシーベルトというものをですね、追加被曝量を堅持しながらそしてこれから期間とかさまざまなことがかかってくると思いますけどそのことによって線引きですよね。だけど5ミリにしても10ミリにしても20ミリにしても医学的にですね私も勉強させていただきました。私よりはるかに勉強されたと思いますけどそういった確定的なものがまだないのでだからこそ県もそこに入って情報公開も含めて公開していくっていうことが大事だなっていうことをすごく思っていまして、だからそういうことを含めてですね情報公開を求めていく。先ほど言いましたように初期被曝量は福島県民のこれだけの大災害の中で62人しか分かっていないということはそれもとても医者としてももう残念悲しいことだなというふうに思っています。どうぞ。はい。私は伊達に在住するものでございまして、はい、4日前に福島第三中学校の同級生の女性の方から今日の案内がございました。そして今日は保原の友人の紹介でこの制作の発表会があるんでということでお邪魔をしました。実は私も72歳ですが機会があって一昨年全国の原発のある九州であれば長崎で四国であれば高松でという福島の現状を発表してくれということでお邪魔をした一人でございましてその中で特に今日のこの制作集の中での6ページ非常にわしはそのことについても今日同席の皆さん方も
十分にそのことは分かっていると思うんですが、すでに40数年、国がですね、制定をした電源三法の中身を、福島県民が、県知事が、県議会の議員が、原発が立地する自治体の議員が、どれほど理解をして、住民に説明をしてきたか。私はこのことが一番大事だということを、南や九州から北海道まで機会があって現状を話してまいりました。電源三法です。特にまた今日熊坂さんの方から11ページの新しいビジョンと、そしてまた最後にマニフェスト公約について10年ぐらいのスパンでやっぱり県知事としての立候補するにあたってご意見がございました。発表がございました。私は72歳という言葉は、今の経済優先の社会が地獄の沙汰も金時代にならないように、私はそのことを全国で訴えてまいりました。新潟の知事とも話をする機会がございました。間接的には北海道の知事とも話をしてまいりました。それはなぜか、電源三法なんです。水力、原子力、火力、この電源三法の国が交付する、立地する自治体の交付金の中身がどうだったのか、立地権に対する国の交付金がどういうふうに使われてきたか、これはぜひ熊さんが冒頭にお話を申し上げた、すべての人生を知事への同定に捧げたいという、私は感銘をいたしました。特別誰々を通じて熊坂さんを知ったというのはございませんが、そういう意味で地方自治を守る、これが本当の住民自治の基本でございまして、経済優先の今の日本、49基ですよ、今稼働して全部すれば。1基で今の福島の1号機から3号機まであの騒ぎですから、全国のその原子力が、3日前にもマスコミ、国が発表した日本海の地震であのぐらいの災害が起きる、そういうことを歴史的に、経済的に、どういう見地から熊坂さんの今日、具体的には私は意見ですからいいですが、電源三法を原発の立地する県のトップとして、ぜひその輪を作っていただきたい。そして具体例を申し上げれば、私の資料を私はこの県の方から直接もらってますから、もしかですよ、今日先ほど双葉町、浪江町、原発のある町村の家庭の電気料金がどういうふうに電気料金をその家庭に東電の方から振り込まれているか、そして浪江であれば浪江の脇の市町村、その脇の市町村まで行ってるんですね。それが197万の県民がどれほど知っているか、これも私は本当の数字ですから、今日は具体的に申し上げません。そういうことも数年、私は県の方にも要望、直接ではないんですが、県民としてその意見をする場を何回かこういう場でも発言をしてまいりました。ぜひ今日集まりの皆さんにも、私は金がもらいたい云々でなく、水力発電、火力発電も交付金があるんですが、原発の交付金の中には、隣の隣の隣まで毎月の電気量がいってるんですね。そういう中身をきちっと明らかにする県政を、ぜひ私は熊谷さんに期待をしたいし、他の候補者が出れば同じことを私は要望していきたいと、こう思っております。私は小原の友人に
その資料を私は把握してありますから、直接県の方でも県民としてはもらえるでしょう。自治体の町議会の議員、県会議員からもおそらくもらえるでしょう。そういう中身をしておかないと、私は間接的に伊達市長の西田さんに話をしました。絶対に東電にはたかるなよと、言葉は悪いんですが、そのぐらいの気持ちでいかないと、今日の11ページにある資料を私は吟味して読ませていただいて、地獄の沙汰も金次第になんない県民であり、全国民に訴えるその言葉が生きれば幸いだと思って発言をさせていただきました。ありがとうございました。貴重なご意見ありがとうございました。電源散歩につきましても、私も自治体の長でしたから理解をしております。また国のこれからエネルギー政策に関しましてですね、例えば天然ガスコンバインドサイクル発電とかですね、そういったことを決意すればそちらの方向に行くんですね。ましてや福島県がですね、そういう方向に行くと、国もそういうふうな方向転換をしたらどうですかということになりますとですね、今のその原子力、火力、水力という中のですね、電源三法のさまざまな地方自治体にも、私も宮古市長としてですね、さまざまな交付税をいただいた立場でございますので、いろんなその中身は知っております。だからそういった中で、国のエネルギー政策の見直しということをですね、福島県はですね、私の政策でも言いましたように、私は堂々とですね、今回やっていくべきではないかなというふうに思っております。貴重なご意見いただきましてありがとうございました。ありがとうございます。時間が押してまいりましたので、最後のお一人ご質問ご意見いただくということでよろしくお願いをいたします。どうぞ。はい、金通の在住でございます。はい、戦後今日まで、政財官産学官と戦後復興に対して大きな力を発揮して日本を復興に導いてまいりました。しかし、弊害もまた起きております。それが今回の東電の原発事故だと思います。日本には昭和20年に、原爆が広島、長崎、そして、50年代にはビキニ干渉で日本人が被爆をいたしました。しかし今回弊害というのはもろもろのことを科学安全神話と情報公開もされない、また指導部からの我々に対する説明もなく行われてきた施策が今回の東電の事故だと思います。これは完全なる日本人に対して原爆を投下したのと同じでございます。私はそう思います。それを福島県はまた日本はあまり深刻に考えておらないんではないかと、そういうふうに私は受け止めております。これは重大な事件だと思います。事故でなくて事件だと思います。この辺を今後県政を担っていく方に対しましてもっともっと情報を公開し、そして、福
福島県民、また日本国民に対して安全安心な生活ができるようお願いしたいと、このように思います。以上であります。とても福島県民がみんな同じく思っているという、そういったご意見、貴重なご意見をいただきました。今のご意見をですね、私も肝に銘じてですね、福島県民であることを誇りにですね、そして、言うべきことは言い、ダメだということはダメだという、そういうしっかりとしたですね、ぶれない県政をですね目指して進めていきたいなと思っています。先ほどもお励ましいただきましたけれども、私のこれからの人生のすべてをかけてですね、福島県の復興のために努力をさせていただきたいなと思いました。今日貴重なご意見もいただきました。それを肝に銘じながらですね、これから私も活動してまいりたいと思っておりますので、よろしくお願い申し上げます。今日は本当に私のお話を聞いていただきましてありがとうございました。会場の皆様、ご協力ありがとうございました。